きましょう。エントリーナンバー410番の方。皆さんお疲れ様です。長野県から来ました青い制服に乗ってます。京都で、プレジデント持ってます寺田ゆりです。今日はこのような素晴らしい賞をいただけて嬉しく思います。咲いてくださる皆様がいるから頑張って走れてます。また来年もよろしくお願いいたします。106はありませんよ。あ、107。107は。おはようございます。続きましてエントリーナンバー17番。お疲れ様です。大阪で20クラウン持ってる西田と申します。初めて決勝出れたので、来年はもう一度挑戦できるように、ちょっとスパークファインの方に力を貸していただいて、しょうもな。頑張りますのでよろしくお願いします。しょうもな。全然思わない。では第15回セラン東西王座総合チャンピオンエントリーナンバー13番。兵庫県 GS の村上です。正直、頭の中で何て言ったらいいか分からないんですけど、この東西王座チャンピオンというのに恥じないよう、今後も精一杯車作りしていくので、皆さんよろしくお願いします。今日はありがとうございました。